253号です。続いて美北インターを右方向です。え？茶色いね、全体的に。もう終わってるね。この辺は標高高いやろな。これ盛りやったら綺麗やろな。ほら、上の方もなんかすごい山全体がこう、すごいすごい。でも茶色でも迫力あるな。ほら、右も左も。何の木やろね。
川も綺麗や。赤すごい、ほら。綺麗。
楽しみ。